ちゃけちゃうというか。あ、似合う、ありがとう、じゅんちゃん。ケイトさん、ありがとう。センスど、センスだよね。ありがとう。グッジョブ、どうも。どっちも、どっちもはなし。確かにすっきり、すっきりした。どっちも、どっちのがじゃあ幼く見える。じゃあこっち、じゃあはね、その何食べたいみたいなの聞いて、じゃあマックみたいな感じの答えよ、それは。そう、じゃあパスタはどうみたいなのを提案したら、いやそれはみたいな感じですよ、それはね。いや、髪の全てのバランスがいい。すごい頑張った。じゃあパスタでって。下ろしてると大人に見える。そうなんだ。なんか前こっちのが幼く見えるみたいなの、あれかな、シースルーの感じのがこっちは若い印象。なんか人によって違いますね。んー、ぶっちゃけ言います、今のが好きです。制服似合うかも、この髪型。あー、なるほど、なるほどね。そうなんですよ。でもこれちょっとね、固めてるっちゃ固めてるんですけど、そう、あのね、動くとね、あの汗かいちゃうとこれ多分吹っ飛んじゃうと思うんですよね。そこが気になっちゃう。そう、これでなんかこのシースルーな感じで、そう、あの公演したことあるの本当に1回2回数回、本当結構前の去年の制服の目の夏頃しかやったことなかったから、そう、前髪揺れない、そう、もうガッチガチですよ。その髪型でスーツ着たら仕事できる人に見える。普通にこの髪型じゃなくてもできるって言ってくださいよ。冬限定。あの開けてると寒いからってこと。そんなことはない。そう、なんかどっちがいいかなって思って、そう、なんかやっぱ前髪で8割ぐらい印象決まるっていうじゃないですか、だからしてみました。ってだけです。でね、今日ね、あのアネビームとね出かけたんですよね。なんとね、別府に行きました。そう、地獄巡りしました。すごい、なんか私がやっぱ動揺するよね、ゆうさんは。そう、温泉、いや温泉には入ってはないですね。足湯とかもしてはないんですけど、あの地獄巡りをしました。え、近所なの。え、お散歩とかで行ったりするんですか、やっぱり近所だったりすると。バスで、そう、バスで巡った。ワニ見た、ワニ見た見た、すごいね。なんか、え、歩いて行ける。じゃあちょっとね、あのお家お邪魔させてもろてって感じですね。地獄巡り、そう、なんかね、私もしてみたいなとは思ってたんですけど、なかなかやっぱり福岡で一人暮らしだから、そう、まあ一人だとなかなかちょっと、まあ、なんだろうね、言ってくれれば。そんな近いの。初見です、ありがとう。長野みやみって言います、よろしくね。そう、血の池がね、そう、遠いんですよね。そう、一番最後らへんに行った。そう、ワニ、そう、ワニ見ましたよ。なんかすごいいっぱいいましたよね。カバ、カバいた。いつにも増して肌がもちもち、これちょっとね変えてみた。そう、仕事場から近い。え、そうなの。山地獄もっと昔動物いたんだ。え、そうなんだね。あ、温泉プリン、あ、食べたよ。そう、食べました。そう、最初に食べた、あ、最後噴水みたいなの見れたタイミングで、いや見れなかったですね。なんかね、ちょうど終わったらへんにね、巡って
たので、そう、噴水みたいなのが出た後ぐらいじゃないかな、私が行ったの。多分ね、ダメでしたね、そう、時間的に。あとなんかもう帰らなきゃいけない時間だったから、そう、その噴水的なのは見れなかったんですけど、でも他のところはね見れましたよ。なんかね、あの最初なんだっけ、海地獄に行ったんですけど、あのね、なんか大きい池みたいなのがあって、そこになんかカモみたいなのがいたんですね。そうで、なんか、お、あ、なんか一匹だけで泳いでるんだって思って、そしたらなんかよく見たらね、なんか首なんかアイソレーションみたいなのしながらね歩いてるだけだったっていうね、カモがいましたね。そう、すごい覚えてるそれは他のこと忘れてるとかじゃなくてそう、なんかね、あの泳いでるふりしてるカモがいましたね。めちゃくちゃ可愛かったそっか、カモかもな、まあ、鳥そう、なんか、なんか一匹だけで頑張って泳いでるんだなって思ったら、なんかね、アイソレーションみたいなのかなんかしながら歩いてるだけだったよく見たら、あの立ってた普通に立って歩いてた海地獄にはポケモン GO のコイキング捕まえに行ってた、なんか本当にそれめちゃくちゃ近所じゃないですか近所中の近所みたいな感じじゃないですか。なんかそんな、へー、ポケモン GO ってだってね、徒歩でなんかトコトコする感じのゲームじゃないですか。へー、なんか羨ましい。アイソレーションで分かってしまった前にね、あの突き出す感じのアイソレーションでしてましたね。まああれですね、神からのあのダンスは忘れるなっていう命令みたいな感じですかね。はい白熊さんありがとう、星どうもでも別府行ったのも初めてで、私、そう、そう、楽しかったですね。でね、なんかね、ちょっと今用意するの忘れちゃったんですけど、あのね、すごい欲しいのがあって、そう、あの軟膏を買いました。軟膏だっけあのもうね、アネミームが持ってきてくれようとしてますねこれですね持ってきてもらっちゃったそう、血の池地獄で、ね、買ったんですよ。そう、手とかにの、なんかでもこれを買いました。家庭常備皮膚病薬別府血の池軟膏。そう、そう、手とかにも塗れるけど顔とかにも塗れるって書いて、あ、そう書いてありますね。タムシ、水虫、白雲、海鮮、霜焼け、やけど、ひび、赤切れ、1日2回ないし3回本剤を患部の代償により適宜取り出し患部にし等にて屠殺すべし。なんか難しいけど、なんか塗ってくださいって感じですね。そう、これをね、これがすごい欲しくて、私本当に、そう、あの泥みたいな、そうそんな感じのやつ、鳥天で食べてないのよね。ともちゃんありがとうセンスどうも赤切れひどいから欲しい。そう、私もね、なんかね、ニキビとかができやすくなっちゃって、そう、なんかでもニキビにも塗って OK みたいなのね、そう書いてあったんで、そう、なんかなんだろう、化粧品のそのなんだろう、アットコスメみたいなのがあるんですけど、なくなったら送るでってそれはめちゃくちゃありがたいけどお気持ちだけでね。あ、トフ、あごめんなさいね。まあね、あの人生間違いはね、ありますからねそう、白熊さんありがとうのし、どうもあとセンスもありがとうそう、なんかね、何の話してたっけ、軟膏の話。そう、そうなんですよ、買ったんですよ、欲しくて。そう、あと
ね、なんかパワースポットみたいなのがあって、そう、そこでね、おみくじね引きましたよ。そう、なんかすごいいいパワースポットなんですって。ちょっと名前は忘れちゃったんですけど、名前忘れるとなんかバチ当たりそうな気がするなんかすごいいい、本当になんか入るだけで運気が上がるみたいな場所があって、そう、おみくじ引きました。私ね3回引きましたね。まずね、海地獄のところで、まあなんかおみくじチックな感じのを引いて、それも大吉みたいな感じだったんですよ。そうで、ちゃんとしたおみくじ2回引いて、そうなんですよ、2回引いてね、どっちも大吉だったあ、りおちゃん明けおめー明けおめー、あ、ずんだもちハートありがとうありがとうございます。そう、すごくないですか、2回ともだから、さ、計3回大吉ですね。すごいでしょつやがり太陽圏さん、あ、久しぶり、明けおめー、ありがとう、だるまちゃんどうもん、大分県民なので、みやびちゃんと、大分の巡りさせてください。え、しましょう、夢の中でねあ、バカラです、うま、ありがとうミーパップさん、もちごちありがとうあ、待って、なんか姉ビームがいろいろ持ってきてくれてますね。あ、なんか買ったものを見せろっていうので、私もね、今下がいや、ズボン履いてないとかじゃなくて、ワンピースが短いんでねちょっと待ってねウケ取ってます。ちょっと待って、ほい。そう、買ったもの紹介しますね。でもこれ私が買ったのね、軟膏だけなんですけど、アネビームが買ったものを紹介します。カボス万能調味料買いました。これね、なんかアネビームがゆで卵食べてて、その時になんかゆで卵をもらう時に、なんかあ、50分まで話す今日は、一緒にね渡されたお塩なんですけど、そう、すごい美味しかったらしくて買ってました。はい、でこれは最後にしよう。これもう、アネミームが食べちゃったんですけど、すごい食べてる。別府地獄あられあ、15分経過、195日、ありがとうございますめちゃくちゃ食べてますね。なんか私にね、このね一つの半分だけくれたんですけど、そう、え、でも意外にあれですね、カロリーとか低いんだね。炭水化物28ですって、なんか普通にポテチとかより低いんだね。辛い、なんか、うーん、辛いっちゃ辛いけどみたいな話してました。私まだねちょっと食べれてないんですよね温泉まんじゅうね、そう、最初プリン食べちゃったから、お腹いっぱいになっちゃってね、そう、温泉まんじゅうなんか15個入りとかでね、そう、食べれなかったんですよね。なんか2人で分けてもお腹いっぱいになっちゃうよねみたいな話になって、そう、やっぱ残すのはもったいないし、あれじゃないですか、だからそうなったんですよ。なんか小籠包とかも本当は食べたかったんですけど、そう、ね、お腹いっぱいになっちゃったんですよ。でね、買ったのは他ね、円満の湯、ですね、薬用浴剤マグマ温泉別府かっこ海地獄
そう、入浴剤、そうそうです、そうです。白熊さんハートありがとう、伊豆千代さんまありがとう、バカラーです。入浴剤ですね、 15g が5個入りのやつです。そう、入浴剤、そう私ね好きなんですよね。そう、もうねまだ使い切れてない入浴剤がね山ほど、まああるっちゃあるんですけど、そう買っちゃった。地獄巡りで名高い別府海地獄の温泉水を特殊瞬間乾燥法で粉末にして配合しました。優雅な香りとマリンブルーのお湯は体を芯から温め、一日の疲れをほぐします。ご家族皆様で温泉気分をお楽しみください、だそうです。昔買った、懐かしい、おお、しかも初見ありがとう。温泉そのものも売ってたっけ、あ、なんかね温泉水みたいなの売ってた気がする。あと化粧水とかもね気になってたんですけどね、そうなんか最初のお土産屋さんで買わなかったから、あ、こんな感じでした購入品。そうあのね、そう売ってなくてね、もうそう、でも軟膏を変えたからそう OK って感じ。効き目ありそう、いやあるよ多分、というか絶対あると思う。だって疲労回復とかね、汗もとか霜焼けとかはね今赤切れとかもひびとかも効くらしいですよ。あ、時間があれば別府冷麺食べてほしかった。え、そんな美味しそうなものがあるんですね。そう冷麺ね、私昔食べれなかったんですけどね、そう今食べれるようになったの。今日のみやびちゃんの横顔尊すぎる。あ、地獄だから閻魔様と閻魔をかけてる、そういうこと、すごいね。ということで50分です。ちょっとまた明日話しますね、ごめんね短くなっちゃって。壇上読みます。そうなんかね、あ、じゃあ1位の人にお礼書いてる時に話しましょうか。そう話しきれないですね。はい、 すいません。13位の人から、13位はじゅんちゃんです。12位はレザルさんです。11位はつやがりたよけいさんです。10位はゆうぴーさんです。9位はいずちよさんです。8位はたかちゃんかもなしさんです。7位はエイティノクさんです。6位はチェジンヨンさんです。5位はプーちゃんさんです。4位はてつさんかな。ありがとう。3位はゆうさんです。2位はともちゃんです。そして1位はドゥルンドゥンドゥンドゥンバン、白熊さんでした。おめでとうだくまー、おめでとうございます。ということで書いてる時に話しますね。そうなんか海地獄の時だったと思うんですけど、なんか鬼のなんだ着ぐるみ着てる方たちが着てて、そうねすごいイエーイみたいなハイタッチしてくれたんですけど、すごいなんか陽キャな鬼がいて、なんかねハイタッチもなんかみんなポンみたいな感じじゃないですか、そういう着ぐるみ着てるなんだね人って、でもなんかうーみたいな感じでハイタッチしてきて、そうギャルピースされたんですよ。そうえっと思って、ちょっと私はねちょっと陽キャすぎてね、私は陰キャなので、そうちょっとびっくりしちゃいましたね。イエーイ、そう本当にこんな感じ、 両手でギャルピースされたんですよ鬼に。イエーイ、タカさんありがとうございます。ミラーボール、そう陽キャだったの、あ集中してすみません。そうすごい陽キャでね、陽キャパワーみたいなのを感じてしまって、まあすごいいいことですけど、元気なのはね、なんかすごい陰キャとしてはね、ちょっとおーみたいになっちゃったね。中の人ギャルだと思う、絶対なギャルの魂が宿ってますね。ずんだもちありがとう、ハート。そう
絶対ギャルだと思う。でも楽しかったですね。なんかねすごい書きながらだとあれになっちゃう。なんかすごいまた行きたいなってでも思いました、本当。あ、なんかね、スタンプラリーみたいなのもやってね、応募しました。なんか当選するらしい。じゃあ、うさぎ年なので、今日もうさちゃんにしたいと思います。すごい、じゃあちょっとマッチョなウサギにしといしておきますね。できた。当たるといいね。またおいでませ。 また行きたいと思います。そう、アネミームね、地獄巡り初めてじゃないらしくて、私は初めてだったんですけど。おめでとうございます。1位おめでとう。お話し会とかでまた会おうね。公演もいつもというか遠くから来てくれてありがとう。腹筋そう割れてます。バキバキですね。バキバキウサギです。ほら。ちょっとね、やっぱ進化していこうっていうことで、ハンマバキですね。おめでとうございました。また行くよ、待ってる。ありがとう。こちらこそ。こんな感じです。なんでバキバキ、まあね、筋肉はつけていかないとね、いけませんからね。はい、ということでした。耳もハート、そう、耳もハート、ちょっとそこはラブリーに、まあラブリーに行きつつ筋肉もつけていこうっていう私の今年の目標ですね。ありがとうございました。はい、ということで短かったんですけど、ありがとうございます。1位おめでとう。壇上に上がってる皆さんもおめでとうございます。見てくれた方もありがとうございました。また今日の髪型できて、あ、いいよ。じゅんちゃんお疲れ、ありがとう。いずちよさんありがとう、ありがとう。それじゃあおやすみやびー。また明日。じゃあ話します。またねー。